焦がしネギのチンジャオロースを作ります。田中、肩ロース切り落としなんだよね、これ肩ロースしゃぶしゃぶ用みたいなこれいやチンジャオロースのさ肩ロースはこれじゃないよね。俺が悪いか。まあでも俺が悪いわ、ごめん。そうか俺が悪かったこれはちょっとイレギュラーなチンジャオロースです。そうか。